今からお伝えすることを聞いて、あなたは驚かれるかもしれません。白蛇様が琥珀にささやいてくださった言葉によれば、宝くじの高額当選者には全員ある共通の状態があり、それはお金でも運でもなく、あなたが今日ここにたどり着いた時点ですでに整い始めているのです。この動画は宝くじで億を手にすることが白蛇様の目に映った方の前にだけ静かに現れるようになっております。偶然サムネイルが目に入ったと思われているかもしれませんね。でもそれは偶然ではございません。白蛇様はずっと前からあなたの番が来る時をじっと待ち続けていてくださったのです。ただ一つだけどうかお願いがございます。もし今この動画をそっと閉じてしまわれたなら、白蛇様が琥珀を通じてあなたへ届けようとしていたこの信託は二度とあなたのもとには届かないかもしれません。宝くじの当選者だけが持っていたあの状態は、この動画を最後まで見届けた方にしか宿らないからです。どうか画面から目を離さないでください。そして今すぐ高評価ボタンとチャンネルを押していただけますか？これは琥珀への応援ではございません。白蛇様に対して、私はこの真実を受け取る準備ができておりますと意思を示す大切な儀式なのです。あなたのその小さな行動を白蛇様はしっかりとご覧になっていてくださいます。さあ、準備はよろしいでしょうか。これより白蛇様が長い時をかけて見届けてこられた宝くじ当選者だけが知る衝撃の真実をあなたにお伝えいたします。流れる言葉を一つ一つ、どうかご自身の胸の奥に刻み込んでいただけますか。その言葉の中にあなたの金運を根底から書き換える白蛇様の力が宿っているのです。
最後までこの言葉を受け取り切ってくださったあなた、本当によくここまでたどり着いてくださいました。今この瞬間、白蛇様があなたの周りをそっと取り囲み、宝くじ当選者だけが持つあの特別な状態があなたの中に静かに、しかし確かに宿り始めていることを、琥珀ははっきりと感じております。長い時間をかけて白蛇様があなたをここへ導いてくださったのには、深い深い理由がございます。あなたはずっと頑張ってきましたね。豊かさを願いながらも、どこかで自分には無理かもしれないと感じてきた日々があったのではないでしょうか。白蛇様はそのあなたの心をすべてご存知の上で、今日この瞬間を選んでくださったのです。ただ一つだけ大切なことをお伝えしなければなりません。白蛇様のお力は大変強く、そして繊細でございます。日常に戻った途端に湧き上がる小さな疑いや不安の気持ちが、せっかく整い始めた金運の流れを少しずつ乱してしまうことがあるのです。穴の開いた器にどれだけ水を注いでもあふれてしまうように、受け取ったお力を定着させるためには、しっかりとした守りが必要でございます。その流れをしっかりと守り、宝くじ当選という現実をあなたのもとへ確かに引き寄せるために、白蛇様の守り札をご用意いたしました。古来よりお守りと同じように、肌短くに持ち歩いたり、大切な場所に置いて日々目にすることで、白蛇様の加護があなたをいつも包み、金運の流れが乱れることなく育ち続けてくださいます。今すぐ概要欄の公式 LINE を追加してお受け取りください。さらに LINE 登録の方には、天寿の金運未考占いも特別にご案内しております。白蛇様が今のあなたの金運に何を伝えたがっているのか、どこに流れが詰まっているのか、そして宝くじ当選を引き寄せるために、今あなたが取るべき行動は何かを、琥珀が白蛇様の声を聞きながら丁寧にお届けいたします。実際にこの占いを受けられた方から、購入し続けて10年間、ずっと外れていた宝くじが、占いを受けたその月に、ついに100万円当選しました。という嬉しいご報告をいただいております。次はあなたの番でございます。行動してくださった方のそばに、白蛇様は必ず寄り添ってくださいます。概要欄のリンクから LINE を追加して、白蛇様の守り札と天寿の金運未考占い、この2つをぜひお受け取りください。あなたが宝くじを手にして満面の笑みで報告してくださる日を、琥珀は心からお待ちしております。